ジャパン、すごい日本と世界のニュースへようこそ。今回は中国で起きた空母の火災についてお話ししていきたいと思います。中国はこれまで空母建造に力を入れてきました。その理由は言うまでもなく、国際的な軍事力の強化と海洋進出を目指す戦略にあります。中国は長年地域的な影響力を拡大し、特に南シナ海や太平洋における領有権を主張してきました。そのため海上での存在感を示すことが重要視されており、空母はその象徴的な存在です。空母は広範な海域で航空戦力を展開できるため、中国の海軍力を劇的に向上させる手段となります。また中国はアメリカや他の海洋大国に対抗するため、空母を通じて軍事的バランスを取ろうとしています。アメリカが持つ複数の空母打撃群に対抗し、アジア太平洋地域での軍事的プレゼンスを強化することが目的です。さらに中国の経済的利益を守るため、遠隔地での作戦能力を向上させることも狙いの一つです。特に一帯一路構想による海上貿易ルートの保護が求められており、空母はその防衛において重要な役割を果たします。国内的には空母建造は軍事技術の進展を象徴し、国家の誇りや統一感を高める要素としても利用され、中国政府は空母建造を通じて自国の軍事技術力を国際社会に示し、さらなる政治的軍事的な影響力の拡大を図ろうとしています。このように空母建造に力を入れている中国は、これまでに旧ソ連諸国から空母ミンスク、キエフ、ワリャクを購入しました。ワリャクは中国初の空母である遼寧と改修されたということで有名な空母ですね。この購入していた空母のうちの1隻であるミンスクがなんと火災事故を起こしてしまったということで、果たして中国で何が起きているのか見ていきたいと思います。このチャンネルでは日本を応援する立場から、日本や世界の興味深いニュースを中心に様々な情報をお届けしています。こちらは当チャンネルから発信した動画の代表的なものになります。こうした情報に少しでも興味のある方や日本が大好きな方は、忘れないうちにチャンネル登録お願いします。では行きましょう。旧ソ連軍の退役空母ミンスクは、その歴史と用途は興味深いものがあります。ミンスクは1978年にソ連海軍で就役し、キエフ級航空母艦の2番艦として活躍しました。この艦は主に航空支援を目的としており、重装備とミサイルシステムを備えた設計が特徴です。全長273メートルの同艦は通常動力型で、排水量は約42,000トン、12機の戦闘機と同数のヘリコプターを搭載できます。日本でも対馬海峡などを航行する姿がしばしば報道されていました。しかしソ連崩壊後、経済的理由から1993年に退役、1995年に韓国企業に鉄スクラップ材料として売却され、その後韓国がアジア通貨危機に陥ったことで1997年に中国に転売されました。中国がミンスクを購入した理由は、表向きは軍事的な使用ではなく、観光施設としての利用を目的としていました。しかしミンスクから空母の技術を得ようとしている中国の魂胆は見え見えでした。中国が旧ソ連の空母技術や設計に触れる機会を得ることは、将来的な空母開発において有益となるわけですね。そのお役目を果たした後は、表向きの理由の通り観光施設として利用するわけです。実際2000年にミンスクは深圳市にてテーマパークミンスクワールドとして一般公開されました。この施設は空母の内部を見学できるだけでなく、ソ連時代の軍事技術や生活を紹介する展示が行われ、多くの観光客を引きつけました。ただ繰り返しますが、中国におけるミンスクの存在は軍事技術の研究や将来の空母開発においても間接的に影響を与えたとされています。旧ソ連の軍事技術に触れることで、中国の軍事関係者が知識を得ることができましたからね。そんなミンスクワールドですが、2005年には運営の親会社が倒産したことで一時閉鎖、2006年に競売にかけられ、その後別の企業によって営業を再開されるも、2016年4月にはミンスクワールドからミンスクが撤去されていることが確認されました。この時ミンスクは浙江省の舟山市において整備され、新しい空母展示公園を建設する計画に従い、江蘇省の南
南通市に開港され、長江の下流部、揚子江と呼ばれることもある場所で改修工事が行われていたところ、8月16日の午後4時に火災が発生したということです。日本では解体作業中に火災が起きたと報道されていますが、 CNN などでは改修工事中と報道されていますね。 SNS に投稿された画像や動画からは、空母の甲板で煙と大きな炎が上がっている様子が見て取れますね。その後の写真には、船体の上部が広範囲に損傷し、メインデッキ側面下部の焦げた金属が映っています。中国の独特新聞は18日に複数の目撃者の話として、島型構造物アイランドの損傷が著しいと伝えました。火災の原因は調査中とのことですが、当局の報告では怪我人は出ていないということで、地元の消防、救急、公安の各部門が事態に対処するため全力を尽くしていると付け加えています。日本では限られた情報しか報道されていませんが、中国の報道を見ていると、どうやら5時間近くにわたって炎上したようで、船体自体は無傷なものの明らかな傾きが見られると。ただ一方で火災は一晩中続いており、完全に鎮火したのは17日朝だという報道も流れています。実際明るい時間帯に船が焼け焦げていながらも煙が出ている写真もありますので、午後4時から火災が始まったということも考慮すれば、おそらくこちらの報道が正しいでしょう。またミンスクは上部構造には鋼材が使用されておらず、代わりにアルミニウムとマグネシウムの合金が使用されていたということで、耐久性が高いということは評価に値するものの、非常に燃えやすい構造だったということです。それって空母としてどうなんだという気もしますが、一応1970年代前後においてはアメリカ海軍もフリゲート艦や駆逐艦などで同じ合金を使っていたようですね。フォークランド戦争後はそもそも耐火性だけでなく、シンプルに高温にも弱いことや燃焼後に崩壊しやすいことが判明したそうで、スタンダードな素材ではなくなっていったそうです。今後ミンスクは修理されるのかどうか分かりませんが、まずは専門チームが乗船して建造の技術データに基づいて調査を行い、客室や船全体の強度が修理要件を満たしているのか、そのあたりを確認した上で、コスト面も考慮した上で判断することでしょう。ただ言えることは、仮にもこれは空母です。海上における戦略兵器の象徴であり、中国が空母技術を学ぶために購入したことは明らかで、慎重に扱わなくてはならないものなわけですが、そんな空母が中国国内で火災事故を起こすとあっては、中国の安全管理能力の低さを露呈するものですので、なかなか世界的には赤っ恥もいいところな事故ですね。というわけでご視聴ありがとうございました。この動画が面白かったという方はチャンネル登録、コメント、グッドマークお願いします。また当チャンネルはメンバーシップも開設しております。メンバー限定動画や過去の非公開動画などを公開していきますので、ご興味のある方はメンバーシップの加入をお願いいたします。またグループチャンネル世界の経済ニュースでは、このチャンネルだけでは得られない幅広い世界の動きについて取り上げています。サブチャンネルジャパンさんのお話では、日本の観光地巡りなどしていますので、概要欄からぜひ見に来てください。ではまた次の動画もお楽しみに。バイバイ。